夏休み特別企画。そうかマリサには説明してなかったね。というわけで皆さんにも説明します。目的、夏休みをみんなで楽しむこと。会場、ゆっくりし。日時、8月中。大会名、ゆっくり夏休み特別企画。エントリーチーム、レイムミコ軍、スカーレット家族とバカ、ウプ主とその弟子、諸ゲーンを除く、影薄軍。チームメンバーは、レイムミコ軍、ビーナー、白レイレイム、スクリーナー、サナエ、スクスクリーナー、サクヤ、スクスクスクリーナー、アビス。美人じゃないやつがおるがな。スカーレット家族とバカ、ビーナー、ギギー、スクリーナー、レミビア、スクスクリーナー、スラン、スクスクスクリーナー、キブノ、ウプ主とその弟子、諸ゲーン、を除く、ビーナー、ビッグ、スクリーナー、ハシャー、スクスクリーナー、ケイケイ、スクスクスクリーナー、バード、影薄軍、ビーナー、ヨウム、スクリーナー、ナビサ、スクスクリーナー、モコウ、スクスクスクリーナー、諸ゲーン。大会方法、いろいろな種目を行い、ポイントを競う。競技によって入るポイントは違う。最終的に一番ポイントが多かったチームが勝利となる。ポイントが同じだった場合は10月に決戦を行う。ビーナーを決めた理由はある種目でのお楽しみ。じゃあ早速始めよう。第1ゲーム。王様ゲーム。参加メンバーは、レイムミコ軍、レイム、サナエ、スカーレット家族とバカ、ギギー、レミビア、ウプ主とその弟子、諸ゲーン、を除く、ビッグ、ハシャー、影薄軍、ヨウム、ナビサ。王様ゲームのルール、人数に合わせた番号と、王様、と書かれた釘を、王様があれな、と言って引きます。王様を引いた人は、好きな番号の人に命令できる権利があります。王様の命令は絶対です。1番が3番にキスする、と命令されたら、男同士でもやらなければなりません。それではやりましょう。王様だ。わらわら。あと、順位の付け方は、王様になったら1ポイント、王様に命令されたらマイナス1ポイントです。王様俺だ。1番は4番に、結婚してくださいという。1番私だ。4番私よ。さなえ。何？私と、結婚してください。結果、諸ゲーンヨウムにやりたいだろうな。王様だ。王様わしじゃ。5番はベランダに出て好きなゆっくりの名前を叫べ。5番私だ。ゆりこ様。それありなのかよわらわら。次がラストです。王様だ。王様僕だ。3番は4番と、キスする。じゃあ、3番。じゃあ、4番。いや絶対してないから。結果はどうだった？ 1位ウプ主とその弟子、諸ゲーン死ね。名前変わってる？ 1位対スカーレット家族とバカ。3位影薄軍。3位対レイムミコ軍。これって運だよね。次の種目は人狼ゲームです。今日も動画を見てくださって、ありがとうございます。チャンネル登録者さん、ありがとうございます。まだチャンネル登録をしてない方、登録よろしくお願いします。意地でも登録したくない、という方は、高評価だけでもお願いします。まあ別に登録してもいいよ、という方は登録お願いします。最後に、タクッチさん、登録お願いします。